加勢しよう。私も。コンセントレーション受け取りました。無血の封印術なんですが、といったところですか。団長君、僕はここから支援します。どうか井戸君を。封印術が有効なうちはオルタはその陣から大きく離れられないでしょう。できる限り持たせますが、時間との戦いになります。すべての力を出し切り勝ってください。これが正真正銘最後の戦いだ。いけー。バハムート・オルタ、創生神をかたどった死銀の竜、破壊と再生をもたらし生命の進化を促す大いなる存在。神による破壊のサイクルに人が干渉するのは極めて愚かな行いかもしれません。それでも僕は空の人々の可能性を信じたい。世界は進化し、より良いものになっているのだと。よし、行こう。人さんの痛み、悲しみ、虚しさ、少しの間だけど一緒にいたから知ってます。こんな終わり方は井戸さんが一番望まないはず。だから見てて、気抜いちゃダメだかね。当然だ。バハムートが何だってんだ。聞こえてねえなら今度はオイラが殴るぜ。大丈夫。井戸くん、君はリリスの投稿の最大の被害者であり、破壊神を15年間その身に封印していた真の勇士です。そんな君をたった一人の人間をも救えないのであれば、僕は僕を呪うでしょう。星の民である僕に思いと絆の尊さ、新たな世界のありようを教えてくれた空の民に報いたい。進化の性質を持つ彼らがより美しい未来を築くための橋渡しとなりたい。それが僕の望みです。星の民の不始末は、同じ星の民である僕にも責がある。神の犠牲となった空の民たちを見捨てはしない。この強さ、やっぱり普通じゃないわ。こっちも何か強力な攻撃ができれば。なら目には目をってな。ルリア、こっちもバハムートを呼べねえか。少し時間をください。ソラーカーですよ。カッカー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 カ。それがお前の望むことなのか。違うだろ。デッドブレード、はぁー。リカさん、任せなさい。この槍の力、リオちゃん本気で行くわ。デッドレッドレッドレッドシャルロッテ、
みんなのおかげだよ。じゃあ上がり。力の集積が止まった。しかしこれではまだ。やろう、ぶっ放してくるつもりだ。みんな私のところへ集まってください。みんなルリアの元へ急げ。私がみんなを守ります。これがルリアちゃんの。お願い、バハムート答えて。攻撃開始だ。イノ。だがこれはオルタを抑えます。その間にイノさんを。これはイド君そのものを核にして牽引していたのか。イド君のこの姿は人の身に破壊神を宿した家だ。したがって存在権の主従は未だイド君にある。であれば希望はあります。肉体が分離している今、イド君とオルタの霊的なつながりを立てれば。イド、自分で言ったことは最後まで貫き通しなさい。ユリアさんを守り抜いて証明するんでしょ。リリスに利用され倒したまま終わっちまっていいのか。そうはならねえって自分で言ったんだろうが。構うな。構うわよ。あんたみたいな不器用で危なっかしいやつ放っておけるわけないじゃない。違えね。とことんまで面倒見させてもらうかんな。逃げろ逃げろ逃げるものか。ここにいる全員は仲間を見捨てたりはしない。決して。とかして引きずり出してください。やるぞ。合わせて。これでどう？決めるよ。ベタさんがいると。行くよアルベス。プロミネントダイブ。これでどうだ。ミオちゃん本気で行くわ。いい連携だったでしょ。 やればできるわよ。もう一丁。やったか。アルベス。破壊させない。オルタの支配を断ち切りつつある。もう少しです。逃がさない。
目覚まさせてやろうぜ相棒。うん、リード、リード、リードさん戻ってきて。リード、リド君とオルタのつながりは完全には立てていない。しかし人の姿を取り戻した今が最後のチャンスです。俺はもう何が本当で何が嘘かわからない。諦めんじゃねえ。キラのためにバカ力で何もかも守ろうとしてるのがお前だ。守り抜いて証明するんじゃなかったのかよ。自分の本当の気持ちってやつを。そうだ、自分自身の気持ち、心の中の思い、それこそが井戸さんだよね。誰のものでもない本当の井戸さん自身。思い出して井戸。俺は守りたい。この力でソラもルリアもお前たちも。あの空間に開いた穴、そうか、オルタが本来存在している空間のゲート。核であり依り代となる肉体を喪失したオルタはこちらの次元に定着し続けられないはず。ここが最終局面です。ああ、こいつを倒しリリスとの反省にケリをつける。お前は気に食わないだろうが、俺に与えた竜の力、せいぜい利用させてもらう。こんな状況だというのに、不思議と焦りを感じないものも。俺たちは歴戦の気空師だからな。どんな困難も力を合わせてくぐり抜けてきた。いろんな人と出会って、いろんな敵と戦ってきたわね。もちろんこの空域でも。俺は感謝してるぜ、艦長と。お前たちと空の旅ができてることによ。私も同じくだ。空を守るため必ず私たちの旅はここで終わりません。よし、やっちまおうぜ相棒。でもってみんなでまた旅の続きだ。任せなさい、ダイブ。そこだ、エアロデトネーション。このまま行くよ。偽物じゃない。間違いなく本物の俺自身だ。資源の竜、闇の炎の子、何時の名は。オルタは核を失い
別次元の空間へと落ちていきました。なんとかなりましたね。世話をかけた。それじゃあグランサイファーに戻ろうぜ。まだだ。ご心配なく、すぐに戻ります。